はい、こんにちは、海源と申します。新潟県佐渡島でドキュメンタリー制作しておりますといったところで、今日なんですけども、これを知ると写真ないし映像の撮影がもっともっと楽しくなるよというようなことをですね、ちょっとお話ししようかなと思っております。ここ最近ですね、僕この、50mm っていう画角ですね、ここにもう一度向き合い直そうかなみたいな話をちょいちょいしてるんですけども、じゃあその画角と向き合うって何みたいなところですね。その画角ごとの面白さって何ということですね。例えばまあこうズームレンズとかでこうグッグッてやってこう画角を変える、こう広く撮ったりで遠くを撮ったりとかってするじゃないですか。その画角ごとのその特徴というか、画角を変えることによる効果、それごとの面白さって一体何なのかっていうことですね。これはですね、端的に言うと、距離と圧縮効果、この2点かなと僕はちょっと思っているんですけども、今日はですねそのうちの、圧縮効果についてですねちょっとお話しようかなと思っております。まあ距離の方もねちょっと今日はちょっと、そこまでカバーできないと思うんですけども、ちょっとねおいおいちょっとお話ししていこうかなと思っております。撮影中のはね結局行き着くとこまで行くと結局距離でしかないよねみたいなところはね、まあまあいろんなところで言われてますけども、まあそれはまず置いといてですね、圧縮効果についてですね、お話ししていこうかと思いますね。え、何それってことですね。でこれをちょっと端的に説明するときにどう説明したらいいかなとちょっと考えてですね、一個ちょっと例というかですねシチュエーションを考えたんですけども、ハードル走ハードル走ですね、男子だと 110m とかなんですかね、一直線上にですねこう等間隔に、どうなんでしょう、厳密には等間隔じゃないんですかね。まあまあこの際ちょっと分かりやすく等間隔っていうことにしておいてですね、で 110m のうちにこうポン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 とこう等間隔にハードルが並べられていて、それをこうまあ飛び越えてこう行くわけですよね、選手がね。でまあまあちょっと、まあ、厳密にはこれも違うんでしょうけど、分かりやすくするために 110m なので10メートルごとにハードルが10個置かれてるっていうことにしましょうね。それで、まあそれをですねこう競技場があってですねこう横から見ていたとすると、もうもちろんこう等間隔に見えるわけですね。ただ皆さんがですね、スタートラインにこう立っていてですね、今まさにこうスタートを控えている選手だとしましょう。それでこうスタートからゴールの方向をパッとこう見ているとしてですね、そういうふうに見るとハードルがですねどういうふうに見えるか、並んでいる等間隔に並んでいるハードルがどういうふうに見えるかっていうことですね。これはですねおそらくこう想像してみると、1個目から2個目のハードル、だから10メートル向こうのハードルから20メートル向こうのハードルまで、これは、まあ、割とまあ、そんぐらいかな、そんぐらい離れてるのかなって見えると思うんですけど、それがですねどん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 奥に行くに従ってですね、どんどんこのなんていうんですかね、見えてる距離がグググッとこうなってくると思うんですよ。でしまいには9個目と10個目のハードルなんかはもう本当はこんなに離れてるのに、見てる感じだとちょっと説明これでわかるかな、こういう風にピタッとこうくっついて見えると思うんですよ。最初のハードルはこういう風に見えると思うんですけど、どんどん奥に行くに従ってこういう風にですね、これをでもうーっと俯瞰じゃないですね、真横から見ると実際は結構離れているっていう風になると思うんですよ。これ他の例で何かありますかね。例えば遠くに山があるとしてですね、で山の麓から山頂なんていうのはちょっとした距離じゃないですよね。まあまあよっぽど小さい山だったらあれですけど、まあ、普通にこうね山として見えてるものはどんぐらいなんですかね、わかんないですけど、例えば1キロくらい離れてるんじゃないですかね、麓から山頂までですね。でもすごい遠くからこう山を見ていると、こう麓から山頂までがこうのぺーとこう平面上にこう見えると思うんですよ。こうなんていうんですかね、壁に描かれた絵のようにこう見えると思うんですね。でもそこから車でブーっとこうその麓まで行ってですね、あ麓着いたぞってこう車から降りると、その麓自分がいるところからてっぺんまではそれ相応の距離でこう見えるわけですよね。これが圧縮効果ですね。要はその距離が離れれば離れるほど、この
なんていうんですかね、見えている実際に見えているそのなんていうんですかね、奥行きがどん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 こう狭まっていくんですね。距離が離れれば離れるほど。この今映ってる絵でも何か説明できるところあるかな。ここだとあんまないですかね。まああったらよかったんですけど、あんまないですね。まあそういうようなことで、これを写真ないし映像に応用するわけですね。例えば今この撮れてる絵は、この画角は20ミリの画角なので、これで撮るとですね、まあ僕からその奥の、まあ、冷蔵庫とかいろいろね雑多に並んでますけど、まあそこまで結構離れて見えますよね。でも例えばですね、この奥すぐ壁なんですけど、例えばですね、この壁をバーンとぶち抜いてですね、どれくらいだろうな、20メートル向こうくらいまで行って、で200ミリとか400ミリとかでこう僕を撮ったらですね、僕のすぐ後ろにこう冷蔵庫がこうあるように見えると思うんですね。これが圧縮効果と言われるものでして、なんていうんですかね、そのこのなんていうんですか、奥行き感をそのズームというか、その焦点距離をこう寄ったり引いたりすることによって、この奥行き感をコントロールすることができるっていうのが、これがですね分かると、もう1段も2段も3段も4段もあの写真ないし映像の表現がすごい楽しくなるんですよ。ここにね気づくまで僕は結構かかりましたね。まあ素人みたいな感じで、なんていうんですかね、写真ね撮ったりしていてですね、なんか好きな映画とかがあって、でそのなんかね、そのなんていうんですか、撮影地とかに行ったりするわけですね。こうカメラ持って行ったりするわけですね。でそこについてですね、あここだみたいな、ここだわみたいな、であらかじめなんかこうスマホにこうなんだろうな、その映画のキャプチャーをこう撮っておいてですね、これと同じく撮ろうみたいな感じでこう行くわけですね。そんなことしてた時もあったんですね、若い時ですねで行って、でこうカメラを持ってきたカメラでこうね覗いてみるんですけど、どう頑張ってもこれにならないんですよ。なんかズームとかこう変えてみて、ええみたいな、全然これにならない、なんでだろう、 CG なのかなみたいな風に思った。その映画ちょっと CG が対応されてる映画だったんで、これはじゃあ全部 CG なのかななんても思ったんですけど、そうじゃないんですね。それはそのシーンに関してはすげー広角で撮られてて、なんか そんなになんていうんですか、広角表現っぽくない感じなんだけど広角で撮られてたんですよ。なのでそのこっちにあるなんていうんですかね、なんか建物まで映ってるけど奥のものはこんぐらいの大きさで映ってるみたいな感じがうまくこうコントロール配置されてたんですね、その、 あの映画のその場面では。そういうのが、まあ、例えば それが広角で撮られてて、僕はその時例えばですけど何で行ったか忘れちゃいましたけど、例えばこういう 50mm みたいな標準のレンズで行って、こういくら構えても絶対そうはならないわけですね。自分が引いても寄っていっても、このレンズではその広角表現は絶対に得られないわけですね。逆に望遠の方もそうですね、望遠で撮られてて、それこそこうギュッてね、僕とこの冷蔵庫がすごい近づいたような、まあ実質近づいてないんですけどね、圧縮された表現のあのそういう画角をなんか再現したいっていう時に、こういうね、これ GR328mm なんですけど、こういう広角のレンズ持っていってもどう頑張っても無理なんですよ。なんか同じ感じの立ち位置だし、ここだよなってなってるのに、まあ、表現再現できなかったっていう、そういう体験を自分がしてですね、それを何年か経って、あそうだったんだっていうふうに気づいたっていうのは、そういうちゃんとなんていうんですかね、映像とかそういうのを勉強して、それこそ圧縮効果っていう単語を聞いてですね、何それみたいな感じで、こうね、体感というか情報を仕入れて、自分でこうやってね体感して撮影してみてっていうのをやってから、なるほどあの時なるほどってこうなったわけですね。でもまあまあまあ今はねこうやってね、あのネット上とかにね、あの情報が溢れてるので、でまあまあ僕もねこうやってお話しさせていただいてるので、僕みたいに遠回りせずにですね、圧縮効果これ知っていただいてね、ぜひ表現に役立てていただきたいなって思います。僕あこれなるほど、こういう風に使うのか、実際どうやって使うかってことですね、なるほどこうやって使うのかって思った
その現場がありまして、そのなんかまあ、ドラマっていうかね、お芝居の撮影をしていて、それの補助みたいな感じで入らせていただいた時に、なんかこうなんか人がこうなんていうんですか、手紙みたいなのをこう読んでるみたいな、こうやって、でそれをこう肩越しにこっちからこう撮るみたいなカットがあって、その時にそのカメラマンさんは、僕はねアシスタントみたいな感じで脇からこうやって見てたんですけど、85mm って言って、なんかいきなり望遠にしたんですね。望遠のレンズにして、今までそれまでなんか 35mm とか、まあ普通のね、普通に撮れるレンズつけてたんですけど、85mm って言って、なんでだろうってレンズ付け替えて、要は望遠ですね、遠く撮るためのレンズじゃないですか。それを構えてですね、で結構脚立の上にこう乗って、それでなんていうんですか、結構上からこう撮ったんですね。そうするとその圧縮効果の原理ですね、85mm で遠くを撮ると、そのさっきのハードルの例で考えていただければ、こうぐーっとこう等間隔のものの中でもこう距離がこう縮まって圧縮されてこう見えるわけですね、実際のイメージが。なのでこう読んでる手紙の字も見える。でかつここの肩越しに来てるって、ここの頬あたりのこのなんていうんですかね、その人のリアクション、まあ、ちょっとした表情のこう緩みみたいな、こわばりみたいなのもこう拾える。こことここの距離が圧縮効果によってこうぐっと狭まって、どっちもが鮮明に見えるみたいな、おーこうやって使うんだってなりましたね、その時。だって普通に 35mm とかでここから普通に撮ればいいじゃないですか、ここら辺から。でもそうすると、例えばこっちのね、表情、なんか表情筋みたいなのを見せたかったら、見せたいと思って近くに撮ったら、こっちの手紙はちょっと小さくなってしまう、で文字の識別がちょっとできないかもしれないみたいな感じの時に、さっき言ったような手法を取るわけですね。あえて引いて望遠で撮るみたいな、なるほどこうやるんだみたいな、めちゃめちゃ勉強になりましたね、それは。あと例えばなんか人が話してるみたいな、こうやって人が話してる、でまあその時のお芝居の関係性で割と離れた距離感で話したいみたいな、そういう演出があったとしてですね、監督さんからそういうオーダーというかね、そういう演出があったとしてですね、でもどっちものその例えばこう肩越しに、こっちに A さん B さんだとしてですね、 B さんの肩越しに A さんを映したいみたいな時に、でもさっき言ったようにこっちのなんか息遣い感も、どっちが B だったっけ、 B さんで A さんかB さんの息遣い感も見せたい、ただこっちの A さんもアップで映したいっていう時は、まあ、さっきと同じですね、ダーって引いて 135mm とかでダーンとこう抜いてしまうと、グッとこれが縮まってっていうようなことですね。これがですね、圧縮効果ですね。まあまあ要はその今言ったのどっちも望遠の例だったじゃないですか、 135mm とか 85mm とか、なのでまあまあその何て言うんですか、ワイドから望遠になっていくにつれて圧縮されるよっていう風なのが、まあ圧縮効果なんですけど、逆も言えてですね、要はワイドになればワイドになるほど遠くなっていくわけですね。この距離感を演出したいっていうような時はわざとワイドで撮るみたいな、ノンとかもありますしね。これがですね面白いんですよ本当に。これに気づくとですね、で もう一つちょっと面白いなと僕が思うのは、例えばそのね、さっきの例ですね、 B さんと A さんがいて、で135mm でガーンとこう狙って、で圧縮されて、そのハードルの例で考えてくださいね、ぐーっとこう絵が圧縮されて、どっちもの、まあ、こっちの息遣いも取れつつ、こっちの表情もまあアップ気味で取れるだとしてもですね、面白いことにこれがですね、なんかこう人間のやっぱ目っていうのは常にね、そういう事象をこう捉えているので、なんとなくですね、そういう風な絵を見た時に、あでもこの2人実は5メートルくらい実際は離れてるんだなっていうのが、そのイメージを見た時に、何にも映像とか写真とかやってない人もこれ分かるんですね、なんとなく分かるんですよ。近い距離感だなとはならないんですね。ここが面白いですよね、なんとなくね、これが距離の世界ですね。ここが面白いんですよね。なんかこの話にちょっと踏み込むと、ちょっともっともっとちょっと複雑になってしまうのでね、
うん、要はこの A さん B さんが並んでこう話してます。135ミリだとまあわかんないですけどね、ここら辺にカメラマンがいるとして、この距離感を演出したいみたいな話にも今度なってくるわけなんですよ。どっから撮るかっていうようなところですね。ここで例えば35ミリめっちゃ広く撮って、こっちにいる2人がめっちゃイメージの中で画面の中で小さいみたいに演出するのか、でもこの距離感は変わらないわけですね。レンズを取り替えただけだからですね。ああごめんなさい、 ここを話していくともうちょっとドツボにはまっていって、まだ自分の中でその話を整理しきれてないので、ここら辺でちょっと区切っときますね。距離の話はまたちょっと今度にしましょう。これ難しいな、言語化がやっぱり難しいですね。まあとりあえず今日はですね、その圧縮効果についてですね、伝わったと思うんですよね。そのハードルの例で、これだったらわかるんじゃないかなっていうふうにちょっと思ったので、ちょっと思いついたので。お話しさせていただきました。これね、本当に使ってみてください。なのでそういうのを分かってというか、理解した上で、例えばズームレンズとかを使うと、もう表現の幅がすごい広がるんですよね。ただ単に遠くを撮りたいから70ミリにする、ガって70ミリ回して撮るとかじゃなくて、こうギュッとしたこの世界観で見せたいとか、まあ、さっきみたいな事情でこっちも見せたいこっちも見せたい、だけどすげえ離れてるなっていう時に望遠にしてこれをグッと狭ませてっていうような、そういうのは最初に決めて、その後でこのこっから自分の距離感をこう決めていくっていうような感じで撮影していくと、なんかやってる感がありますよね。やってる感がある。なんだろうな、とりあえず撮ってる感がなくて、楽しいんですよこれが。なのでちょっとね、ぜひおすすめというようなことで、今日は圧縮効果のお話をさせていただきました。距離のお話はですね、もうちょっと自分の中でこう何ですか、咀嚼して、これね、結構まだちょっと僕も分かってないところがあるので、本当にね、撮影で結局っていうところに今度ね、距離っていうのに行き着くと、もう、まあ、ある種ゴールみたいなところがある、そういうね結構分野になってくるので、僕なんかまだねちょっとまだ分かってないなっていうところがあるので、まあでもね、そんな中でもちょっと、頑張ってこうね、なんつうんですか、勉強じゃないですけどね、考えつつちょっとここでもねお話しさせていただきたいななんて思っておりますというようなことで、今日は以上となります。今日もありがとうございました。カイデンでした。